前回の動画に続き、282番列車に乗ってバンコク駅へ向かいます。
パヤータイ駅を発車すると、デルタ路線エリアに差し掛かります。そこから大きく左方向へカーブして、北本線との合流地点へ進みます。
回もご覧いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、高評価をいただけると嬉しいです。このチャンネルではたくさんの動画をご用意していますので、どんな動画があるかだけでもぜひ覗いてみてください。どうぞよろしくお願いいたします。